2人は接点どこなんですかね。初めて話すようになったのって、あれだ、あの芸文がやってる、ああ馬のやつ、あそう馬のやつ、馬の展示のなんか芸文の何年生かが、なんか競馬の馬の博物館だっけ？そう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 。っていうところでなんか馬に関する作品を展示するような企画があって、あそこで、そうですね、自分は院生で、天野くん教頬、僕競歩ですね。そうだ、さっきの全然あれなんですけど、写真見せてた時に富山さんが透けまくってたの、あ、そうですよね、あれ良かったですよね。幽霊ちょっとだけ調整してみます。カーディガン、あ、そうだね。それが透けてた。いや、でも寒ければそのままでと思います。あ、怪我あった。じゃあ、クリーンな感じ。ちょっとまだ透け気味ですが。いいですよ、透けてる感じ。面白い。どっちから行きましょう。またビデオかフォトか。ああ、どっちがいいですか。あれ、さっきは写真、さっき写真がだいたか。なんか分かりやすい写真がいいですよね。ちょっとじゃあ選んでみますか。じゃあこれが今カーソルの段の1個上の一番左。これは、これも金属ですよこね。れも金属です。黒いところが、まあ、鉄で、白っぽいところがアルミニウムなんですあ、けど、アルミなの。はい、もう僕は金属しか使わないっていうふうには今してるんで、金属以外は使ってないし、あと色ペイントもしてないですね。もう金属だけの色で。上から色を塗ったりはしてないっていそうですね。それをしちゃうと工芸からはなんか工芸にはいられないかもしれないのかもしれないですね。鉄、さっき日本画の材料をなんか絵の具材料から作っていくところがあったと思うんですけど、すごいなんかこうシンパシーをなんか共通的なところを感じていて。なんかこう鉄ってすごい人工物の、代表的なものっていうような見方されることが結構多いと思うんですけど、一方で地球の元素の一つというか、地球の核の材料としては一番割合を多く占めているもので、それの材料を使って、これは何だろうな。基本的に僕、自然物というか、地球の炎とか水とか、そういう五大元素って言われるものだとか、あと生命のなんか美しさだったり、そういったものを表現してるんですけど、でもその使う材料が、その地球の、元素の一つである鉄使ってそういうものを表現することって、なんかこう地球の循環というか、命の循環だったり、なんか水の海が雨になってとか、肉体が土に変わってとか、そういう目に見えないなんか、なんていうんですかね、循環ってことはその姿だったこともあるものが今は何か別のものになってるような、そういう活動と自分がやってるその鉄からこういうものを表現し作るっていうことがすごいなんかリンクしてるように感じていて、そういったことがコンセプトの一つですね。そういう大きな流れの中で自分も制作してるみたいな。金属ってすごいなんか
ちょっと面白い材料だなと思って自分は。あとやっぱなんか可塑性がその溶けたり転延性とか可塑性と切削性とか、いろんなこう性質があると思うんですけど、その中でも溶けること、溶解性ですかね、すごいこう興味があって、一回溶かして、形あったものを溶かして別の形になんかこう再構成するみたいなことで、なんかすごい似てるような気がしてて、その地球の循環で、なんかそういう技法的なことと素材的なことと、あと自分が考えていること、全部がコンセプトになってるような、だすごい説明しようと思っても結構長いことになっちゃって、なんかそれだと自分も理解できてないような気がしてるんですけど、今初めて喋ると、いや文章では書いてるんですけど、喋るってなるとあんま喋ったことないですけど、なんかそんなようなことを考えて作ってます。例えばじゃあプラスチックみたいなものが入ってくるのはちょっと違うなっていう。プラスチックのことってよく知らないけど、そうですね、やっぱ今金属工芸のなんかじゃ、まあ、さっき日本画でも言ったかと思う、あの話が出たかと思うんですけど、まあ、変な言い方ですけどジャンルにいるから、金属素材だけしか使わない、でその中であんまりなかった技法、あ技法もそうなんですけど、このなんか伝統技法ではない技法を使って自分で考えたような使って作るっていうところは、多分その工芸界にいるから面白いというか、他とは違うものになってるのかなって思います。確かにこう表面の質感が全然そのイメージしてる金工の作品と違うというか、見たことない質感だなと。そうだと嬉しいですね。なんかなんだ、パッと見何かこう上からまぶしたみたいにも見えるし、でもこれはもともともうこの本体を作ってる素材の表面なんですよね。だって普通に。あ、そうですね。まあでもそうか、もうちょっとなんか近いかもしれない、ちょっと間違ってはない気がします。あんまり言わないけどこれは鉄とアルミを混ぜて、混ざってる部分もありますね。まあ、溶かして、だから溶解性、金属素材の溶解性と、あとまあ技法的には溶接、溶かしてつけるっていうことを研究して作ってますね、研究内容としては。形っていうのは一応なんだろう、でもこれは別に実用性があるものっていうわけじゃなくて、普通にオブジェとして。そうですね、一応使おうと思えば使えなくはない器物という言い方もできなくはないと思うんですけど、まあオブジェですね、まあ、直径これ結構でかい、50センチ、結構でかい直径なんですけど器の形にしているものは基本的にはそのなんか生命の肉体を、命を入れる器ということで定義して、これはこれ なんだろうな、まあ、他の作品もいろいろあるんですけど、基本的には生命の営みだったりそういうことをテーマにしたものを器型っぽいキャンバスに表現する、まあ、そのキャンバスが器ってある意味はその肉体的な入れるものである、形入れることができる形、合ってる物を入れることができる形である必然性があるというか、そこにちょっとあの器物である理由があるんですけど、まあ、本当に全くオブジェっていう作品もあります。それは結構気になるところは、なんかこう用途がない金属工芸の世界でのオブジェっていうものと、その彫刻の世界でいう金属を使ったオブジェの、まあその、まあ、境目みたいなものはないのかもしれないですけど、その辺は結構気になるところですね。いや自分もそこはすごい気になっているところですね。
彫刻のことを全くわからないんであんまり言うとあれだと思うんですけど僕がやってることはすごいそのルールがルールっていうかそのまあ一応あって結構金属工芸の中でやっちゃいけないことみたいなの、まあ、伝統工芸ほどでは全くないと思うんですけど、伝統工芸って結構本当にあると思うんですけど、そんなにじゃあその金属工芸の世界の伝統技法を引き継いでいこうっていう意識はそんなに、そういう意識はそんなないっていう感じ、一応ちょっとある、一応その歴史というかどういう文脈に自分を位置づけるかっていうことを考えますけど、なんて言うんだろうな、発展させていく上でというか引き継いでいく上で伝統的な技法だけじゃなくて現代の、 あの考え方だったり現代の、設備っていうと何ていうんですかね、環境というかできることが増えてきているからそのことも考えてアップグレードじゃないけど、でも工芸の考え方じゃないのっていうような先に自分がいるようなところに、考えて自分の居場所は自分の居場所を考えてますね。だから伝統工芸ではないけど工芸の文脈上にはいるような考え方をしているのかなとは思ってます、結構その自分で考えて作った技法っていうのも確かあれです、多分ゼロからっていうよりはもともと教わってきたその伝統的な技法を結構ベースにしてる。伝統技法って何なんですかね。溶接って言ったらもう伝統技法じゃないですよ、ね、確かにそう、そうかそうか、そうですね、でもまあその金素材の研究ってところではすごいそのあのある考え方というか素材を研究したいというか素材をどこまで元の材料から形を変容させることができるかみたいな考え方ってきっとみんな考えてきたことだと思うんですよ、その先人たちというか、そこに結構魅了されてる部分が僕はあるんで、そういうじゃあ 目線というか姿勢みたいなものがきっと重要なのかな。その隣の作品とかはもうオブジェですね。これはあのさっき言った、ね、あの地球の五大元素、水なんですけど、これは、なんかこう崖に、崖じゃないか、なんか岩場に打ち付けられる水みたいなイメージ。そういうなんかの東映の映画始まるときにバンってなりますよ、ね、波でしたっけ、はい、東映かな、東映、東映です、東映です、東映東方はあれのやつ、真ん中にやつ、三角のやつは東映ですか、三角のやつは東映です、あの 岩場みたいな、東映って言っちゃいけなかったですね、怖いですね、改めて聞かれるとそうだったっけってなりますね、これね、東映、東映で間違いないですけど、自信ない、僕も別にその画像を見たわけじゃないんですけど、なんとか岩場に打ち付けられてるっていう分かりやすいようなこうバシャーンってなってるみたいな、はい、ようなこれそういうイメージの、はい、イメージしてます。これもまたなんかこう質感が不思議な、質感はそうですね、さっきのとあんまり変わ、まあ、ちょっともうちょっと細かいかな、なんかサラサラしてるような素材感です。でもその技法だけに頼りたくなかない部分もあるんですよね。最初その作ってたのって器型のもので、でなんで器型にしたかっていうと、器作ってる人ってすごい多いんですよ、金属工芸、まあ、工芸多分全体だと思うんですけど、陶器だったりガラスもそうなのかな。でなんで器型にしたかっていうと、やっぱり素材感が他の器と違うから自分のユニークさをアピールするのが一番簡単だなと思ったんですよね。でもそれって自分の表現から逃げてるというか、造形性に造形する力みたいな、すごい逃げてるような気がして、だから用途のないものを作ったシリーズなんだ。きっかけはそういうところもあったんですけど、なんかそのコンセプトとか離れたなんか自分の気持ち的なところでは理由の一つではあったんですけど、
これは造形も結構特徴的。どうなんだろう。それは分からない。技法的にはあんまりないと思うんですけど、そう。これまた色の違いは素材の違いなんですね。そうですね。鉄とアルミニウムです。あ、やっぱりそう。これはだいたい70センチぐらい。あ、そんなでかい。横幅なこれ多分70センチぐらいだと。すげえでかい。うん。上の方とか微妙にちょっと黄色っぽかったりするのも、ああ、ちょっと鉄の錆っぽい感じが出てますね。綺麗。これやっぱ日本画的には色気になりますよね、多分ね。そうですね、こういうなんかどうやってやっぱこういう色出すんだろうってそう気になりますね。まあ、これ写真の美しさ、あのカメラマンの腕っていうのがきっと大きいかと思うんですけど、綺麗に撮ってくれた。まあ、でも僕もその鉄粉を、鉄の粉をあのにかわで溶いて使ったりすることもあって、はいはいはい、その鉄は売ってる状態ではこう黒いんですけど、うん、なんかこう水を何回もかけたりしてるうちにあの赤っぽくなってきたりとか、こうちょっと黄色が出たりとか、そういうのを使う時もあって、だからその辺のこう色合いっていうのは結構関心があるんですけど、この黒なんかすげえ綺麗だなと思って、うん、その結構黒の出し方も結構なんか研究の結果的なところもあって、うん、最初は出なかったです。多分なんかその温度とかそういうところを、うん、なんか溶かし方というか、うん、実験して、そういうことは楽しいんですよね、うん、だからもうきっと工芸のその、まあ、ルールっていうか、そのじゃその世界のなんか考え方だったりとかがすごい居心地がいいというか、きっと自分はそこでいいんだなって、もう学生の頃は全く思ってなかったですけど、もうちょっとやっていかなきゃいけないなと思ったところでいろいろ考えて、まあ多分最初からそういう気持ちだけではなかったと思うんですけど、いろいろその工芸のこととか考えて、まあでも自分もそういうところは確かにあったなっていう、そういう気持ちって別に昔からあったかもみたいな、なんか高校からちょっと専門的な学校だったんですけど、美術系っていうか工業高校だったけど、そんな時からなんか素材感とかっていうことをなんとなく思ってた時がことがあったから、素材感ってなんかきっとどうなんですか、言います？いや、日本画はすごいね、そう言うんですけど、逆になんか日本画は例えば銀箔をこう硫黄で化学変化させたりする時があって、なんかそれってすごい綺麗なんですよ。硫黄で焼くっていうんですけど、なんかこうなんていうのかな、虹色みたいになったりとか、はいはいはい、すごい綺麗な黒になったりするんですけど、そういう、でも結構意外とすぐできるんですよね。その銀箔をこうバッと画面に貼って硫黄で変化させると、もう本当にすごいかっこいい画面がすぐできるんですけど、うん、例えばさっき言ったように鉄粉をこうバッと巻いてそれを錆びさせると、まあ、それはすごくかっこいいし、でもそういうことをやってると、いや素材に頼りすぎるな、素材に頼りすぎるって言い方をするんですね。結構言われますね。なんか僕はそのなんか現象に頼りすぎてるっていうか、それをこうその自分の表現にすることってすっごい大変というか、どうしたらこういうことが起きるけど、それって別にただみんなやればできることで、そこだけじゃなくてその先にあるなんか自分の表現にすることってすごい大変ですよね。なんかそう、なんか銀箔やりたりするのもみんながやってるような同じやり方じゃなくて、本当に研究していろんなデータを取って独自の方法が作れたら、それは本当にちゃんと作品になると思うんですけど、まあ結構みんなそのすぐやるとすぐかっこよくなるから、それを結構すぐバッグに使ったりとか、そういう意味で多分素材に頼りすぎるなよという言い方があるんだと思うんですけど、そういう言い方があるのいい、面白いな。結構よく言われますね。そう、僕は結構すぐそのサビのいい感じとかも結構頼っちゃうんで、サビってなんか綺麗じゃないですか。それは自分でも気をつけないといけないなと思うんですけど、これってその
やったら伝わるかな。映像学科、多分うちの映像だけなんですけど、イメージフェノメナンっていうジャンルが、あ、はい、現象。最近それすごいいろんなところでも、まあ、取り沙汰されてて、まあプロジェクションマッピングとか、あ、そっちにまあちょっと関わってくるのかなと思うんですけど、なんかすごい聞いててちょっと気になったのが、例えば今この映ってる作品のそのイメージ、波がこうバシャンってなるイメージってあって、でも同時にこの色を出すのにすごい研究があったってもおっしゃったと思うんですけど、どこでこう組み合わさってくるんですかね。研究していく中でこの造形に行き着くのか、造形が先にあってこの色が必要だっていうので研究に行くのか、そっち どうなんですか、 どっちが先というか、はい、僕はあのテストピースみたいなことって全くやらなくて、そのもう本番作品にしかしてきてないと思うんですよ。だ研究って言ってもそのなんかこうただの四角いなんかなんていうんですか、ピースというかちっちゃいものをいろいろ試して、こうなったらこの温度だったらこうなるとか、このやり方だったらこういう形になるとかってことは一回も多分してなくて、やっぱつまんないというか、なんかそういうことは苦手でしたね。なんかメモとかも全くしてないし、もう本当に作品作り始めて、ああこうだっていう、だんだん上手くなってきてます。これも多分別に最初からこの作品もぶっつけ本番というか、まあ、本番も何もないんで、あの練習も特にないそのコツだと思うんで、その美術というかそのなんていうんですか、全部がまあでも売るって決まってるものとかは違うのかもしれないですけど、そのもう注文が入ってそれをもう一回作るとかっていうことだとまた別だと思うんですけど、これは。なんて言うんだろう、研究、これ自体が研究というかだったから、何でしたっけ、なんかその色ってことは、これはやりながらこの色を発見したみたいなところ、はいはい、そうですね、なんかそのうんそうです、あと何でしたっけ、形形っすね、その形でもその話の感じだと形は先ですか、もしかして、ああそうです、色があと、うん、色のことなんて別にその考えて始めてなくて、うん、まあ大体こんな感じかなっていうところから言って、形もこれ結構そのランダムというか、うん、パーツコース、あのたくさんのパーツで構成されてるんですけど、うん、これなんだどれだ、基本的に一緒ですよね、これとこれとか、うん、全部形はほとんど一緒で、それをいっぱい作って合わせて作っなんか形にしていくんですけど、だから決められなくて最初から、あイメージはあってだんだん形にしていくアドリブで、一回僕これ全く作り直してるっていうか、同じパーツを使ってるんですけど、一回完璧にバラバラにして、あダメだったと思ってもう一回やろうと思って、それはしましたね、この作品に関して。さっきのあの河原さんの雲の話とちょっと通じますよね、綱渡りっていうか、うん、でも近郊の方がやり直しは効くと思います、多分僕のこのやり方だと、あそう、多分一回その切り落としたところを、僕は溶解性を研究してるんで、いや溶かせばゼロに戻るというか、確かそっか、うん、切削性とかのこと、削ったり切ったりとかっていう技法で作ってるものってもう切ったら元に戻らないというか、まあ溶接とかすれば話は別かもしれないけど、でもさっきおっしゃってたように、あの和紙にダメージが来ちゃうとかは絶対いじればいじるほど材料は変わってきちゃう、色上げ色を変えたいとか、あの伝統的な6色、まあ6色はいけるか、2色とか赤くしたいとかっていうなんかあるんですけど、それとかはもう絶対できなくなりますね。でもそれがきっと楽しいですよね。なんかまあさっき1個前に出てきた丸っこい作品とかはだいたい形はもう分かるんで、まあ、それもそうですね。
これは形、最終的な形はほとんどもうぶれないというか丸いから丸いものを作ってるっていうのは最初から分かってるんですけど、その1個前の彫刻的なパーツで構成されてるような、その隣とかでも、はい、これとかは最終的な形が自分でも分からないで作ってるんで、でもこっちの方が圧倒的に楽しい、大変だけどできた時の感動はすごい大きいですね。これは炎ですけど、でもこれも炎も、まあ、コンセプト的な話になっちゃいますけど、炎もさっきの水もできてるものは鉄 で、きっとそのエネルギー的に言えば地球の、あんまり元は変わらないんじゃないかなみたいなところのコンセプトですけど、ね、でも一応炎だからこうなんとなくその赤っぽい色にしようっていうのはまあそうですね、そこは相当記号的なところがありますね。これは分かりやすいですよね。でもまあ形って炎ってそもそもはないものだと思うんですけど、まあなんとなくこうイメージ的にあるようなデフォルメした形、これはかなり分かりやすくなってます。その1個の画像の隣にある黄色いやつ、これはとなんだ、木、風とか、なんかエーテルっていうのが僕もちょっとよくわかんないですけど、なんかあるよね。ありますよね。何ですかあれは。エーテルってなんか透明な、なんかなんかすごいこう雰囲気的なもの、なんかこう、え、なんですかエーテル、なんか初めて聞いた。誰が言ったわけ、なんかアリストテレスかなんか。そうなの、わかんない、なんか大昔の人が。でもそこら辺別にその完璧に知ってる必要は僕はないなと思ってて、あの作品にすればいいだけ、この形になればいいだけだと思ってるんで、僕の仕事というかは、その幻想的なこととか完璧に理解してる必要も多分ないと思ってるし、なんかそっちに入れ込んでいくとなんか違うかな、実験的な哲学的なこととかにもなってきちゃうし、なんか考えなきゃことは考えなくていいやってちょっと思ってて、詳しくは分かんないですけど、なんかそういうなんか木みたいな五行的な、なんか分かんないけど、なんかそういうものをイメージしたような。エーテルってそういうものも、いや違うかも、もう覚えてないです。あ、イメージ的にはなんかそんな感じありますよね。5個目だけなんかもやっとしたものですよね。それどこで知ったんですか。それもウィキペディアです。でも日常的に検索してるみたいな。ああ、なんか最初はその炎とか水とかって五大元素、フィフスエレメントって映画とかありますけど、はいはいはい、それがパッと浮かん であれ調べたら、なんか仏教とかあと海外のヨーロッパの方とかでちょっと違うんですよね、あの五個が4つだったりするのかな。その中でこれって別にオフレコというかのことで、その作品を発表するときに別に言わなくていいことだから、自分の中ではそういうふうに思ってるけど、なんか全然関係ないんですけど、そういえば僕誰かから富山さんはめっちゃ映画見る人だよって聞いたことあるんですけど。ああ、映画好きです。結構見てる。いや、でも映像の助手さんにあのそうですね、それで言ったら川野さんだってすごい見てますよね。いや、俺前おすすめ映画を富山くんに聞いた時に、富山くん上げたやつ聞いて、あ、ちょっとこれ俺とレベルが違うぐらい詳しそうだなって。いやエイリアンじゃないですか。なんかすごいマニアックなって言ってたよ、なんか。なんだっけ、エイリアンじゃない。僕エイリアンが好きなんですけど。あれなんか、あれ香港かどっかなんか発したの。香港違うか、中国違うかな。ジャッキーチェン。ジャッキーチェンかな。いや、なんかちょっと映画の話やめときましょうか。いや、かなり映画と音楽からかなり来てるところありますよ、その。あ、形にはなってない、はい、その別にこれも言わなくていいことだと思うんですけど、そのすごい影響は受けてます。それは確かに雰囲気とか、あとでもなんかやっぱ SF 的な映画とかだからは、なんだろう、ちょっとヒントをもらったりはしますよね、造形的に。あ、造形の面でっていう。造形の面でじゃなくてですか、コンセプトですか。いや、なんかどっちもあるのかなとか、ちょっとこの画像をいただいた時に思ったりもしたんですけどね。あ、例えばどういう、どの画像とかあります。
がこれ、ああこれですか、あのいやまあなんて言うんでしょうね、単純にライティング、あこれは、はいはい、そのやっぱ映像をやってる身としてはライティングすごい気になるポイントであって、このここ、はいはい、ここの光の盛り方とかすごく綺麗だなと思ったんですけど、これってその、まあ、例えばこう寄りの画像があったりもするじゃないですか、はい、やっぱりそういう印象はご自分でも持たれたのかなと思ったんですけど、気になったのがこれってもう初めからこのライティング想定されてたのかなっていうのがちょっと気になったんですよね。このライティングにはすごいしっかりした理由があって、はいはい、ちょっと一回消してほしい、これじゃない画像にしてほしい、そのこの列の左から2番目です、それです、これなんですよね作品。ああそうなんですね、はい、うわ全然見え方違います。でこれがなんであの画像を撮ったかっていうと、その薄さを分からせたかったんですね、うんうん、見る人に。その僕がやってる技法じゃなきゃ多分できない形というか、薄さ繊細さで、だから本当に素材の面白さというかを伝えるためにちょっとそのカメラマンの方に相談して、うん、あこの左、あ、はい、ちょっと微妙に位置違うんですけど、ここすごいこうなんかシースルーというか光が漏れてる、これってかなりありえないというか、めっちゃ薄いんです、うん、今富山さんもめちゃくちゃ透けてますよね。僕も透けてます、めっちゃ透けてる、いい腕めっちゃ透けてる、すげえ透け透けそう、それを撮りたかったですけど、なんかでも思いのほかその写真自体もなんかまあ面白いかなになりましたね。だから画像としての構成とかそういうことを考えてたわけじゃなくて、素材感を伝えたかった写真ですね。でもなんかグロテスクなものの方がきっと好きかもしれない、なんかこう全員が好きではないような美しさみたいな、そのちょっと気持ち悪いようなものの方がに興味はいくかもしれないです。デビッド・クローネンバーグとかが好きです。ビデオドロームとか、ね、あ出てくるやつ、あ知ってる、あれ気持ち悪い、裸のランチとか、ね、あとは何だろう、まあ、エイリアンが本当に僕は好きでした、好きですね映画は。この前も好きって言ってたね、エイリアン大好き。やっぱワンですか。いや1と2はちょっとすごい好きですね、どっちがいいかな。すぐね、いいっすよね。さっきそのサイズの話されてましたけど、これですよね、やっぱ。ああそうですね、大きいというか、でかい、結構でかい、ね、うん、なんか作りやすいサイズってあります、ありませんか、日本画とかキャンバスを前にして。もちろんそれは結構ありますね、やっぱ、うん、なんかでも空間みたいなものを見せたかったらある程度やっぱ大きさ必要だし、あそういうの確か人間の体のサイズがまあ基準にはなる、ね、そうですよね。なんか自分のその作品作るときに細かちっちゃすぎても小さいって、そこの世界になんかすごいこうディテールとかを気にして作んなきゃ絶対見れるものではならないと思うんですけど、でそういう小さいものも難しいですよね自分には。でまあかといって、まあ、今まで作った中でももうこれは無理だっていう大きさはありましたね。なんかやっぱ両手で持てないとか、自分の力で持ち上がらない、それちょっといろいろ失敗して重くなってしまって、うーん持ち上げられなくなっちゃった作品なんですけども、そういうのは無理ですね。やっぱ両手で持てて一目で全部の全体が見える作品が限界かもしれないです、うんうんうん、この自分的には右手前のやつなんかは、そのなんかこう造形的にその映画の右手前っていうか、なんかなんていうか、あ川名さんの真後ろの、あ今隠れてんのかこれなんか結構ちょっとそうですよね、グロ造形の影響が、造形的なヒントとしてはそのなんか図鑑、種とか
あの種子とか、あそっち花粉とかの図鑑とかはすごい見たりもします。あ僕はあの海の中みたいだなって思ったんですよね、これ見た時。海の中の作品もありますね。あそう、海の中のものから来てるもの、だ結構いろんな影響は受けてますよね、うん、映画だったり音楽だったり動物とか種と植物とか。俺あのスターウォーズのなんかあの R2D2 の子供みたいな、最近 BB8 なんかオレンジの、そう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 ああ2つ合わせてってこと。あれを思い出すそれは関係ないと思うけど、そうっすね、あれっぽいっすよね、ラピュタのなんだっけ、ロボット兵の頭っぽい、あーホームの目のとことか、なんかまあそうか、そうですね、食感というかなんか生き物っぽいじゃないけど、とにかくなんか金属から離したいような気持ちがあるんで、あその結果気持ち悪いものになってってるのかもしれないです。うん、その海外でも展示されてるんですよね。これはコンペティションですね、うん、コンペティションにはなるべく出すようにし、なるべくというか出すようにしてて、やっぱすごい勉強になるというか、うーん、まあその取れる取れないっていうのもあるんですけど、賞をその応募するときって、まあ、日本側のコンペとかそういうのがどうなのかっていうのはちょっと分からないんですけど、クラフトのコンペとかだと絶対にそのステートメントというか、自分が何考えてこの作品を作っているかとか、何を重要視しているかとかっていうことを書かなきゃいけないんで、それってこうもう学生じゃないからあんまりないけど、そういう時しかないからやってるんですけど、そのなんか勉強になるんですよね、自分が何考えてやってんのかなってなんとなくあるけど、そういう機会でもないと文章にしないし、でその文章にした時になんとなくちょっとこうこじつけてるなっていう風に感じる時もあるんですけど、それが結構次の作品でメインになっていくというか、どんどんその自分の作品がまあなんだ良くなっていくっていうとあれだけど、絶対いい影響があると思うんですよね。もしその一回最初書いた時がこじつけだったとしても、一回文章をして出すっていうのは確かに、すごく勉強になりますね。うん、だから学生の頃からきっとやっといた方がいいんじゃないかなと思います。最初の時とか本当に苦労しましたけど、ステートメント書くのって、その時の文章を今読むとマジで何がしたいか分かんないなって思うんですよね。どこを押したいのかっていう、どこを自分の魅力として一番に持ってきたいのかとかっていうことを。大丈夫です。耳が痛い。っていうことが全くピントがずれているというか、ふうに感じるんですよね。でも今はまあもう少しは良くなった。でもある意味ここは魅力だと思ってたところもあったんだけど、そこを出していくと一番伝えたいところが分かりにくくなるから、そこは捨てるというか、文章にするときはですよ。その作品、まあでも作品もそうかな。これがあると分かりづらいなとか、でもそれってすごいこう見る人を意識してるというか、自分だけの表現、自分から出てくる表現 100% では全くなくて、なんか評価されるというか見られることを意識してかなり作ってますね、僕は。いや、いろいろ捨てなきゃいけないなと思うんですけど、うん、捨てるっていう言い方も良くなかったですかね。なんかネガティブな感じするけど、だからいいところを長所を伸ばすっていう言い方にしますね。うん、そう、確かに。一番いい面白いところが真っ先に視界に入るというか、印象に入ってくるようなものがいいのか。この作品で言うと、この手前のが僕なんですけど、なんか素材感が僕の作品は金属に見えないっていう風な、ずっと言ってるんですけど、このコンペで言うと審査員とか、あと前回撮ってる賞を取ってるような作品たちがかなりデザイン寄りというか、なんかシュッとしてるというか、
ゴテゴテしてないような作品が多かったんで、ちょっとそっちに寄せたようなものもあったんですけど、だからそうですね、その素材の面白さというか触ってみたくなるようなもの、だ単色にしたのもそうで、これはさっき1個目にやったのはすごい黒とか白が入ってたと思うんですけど、これは黄色っぽいだけなんですけど、なんかその方が質色感というか一番に情報的に入ってくるかな。これで色も入ってると色の情報も入ってきちゃうんで、いやなるほどねいや自分はそういう時その色も綺麗に見せたいし形も見せたいしみたいに、ね、なってなかなか決められないんですけど、これなんか色の魅力を出すのはちょっと我慢して、なんかコンペだと本当にそういうことしていいですよね。コンペって要はそのまあちょっとあれはいろいろあると思うんですけど、その審査員によっても全然違ってくるし、コンペ毎年審査員が変わるコンペとか全然あるから、その年の運だとか、まあ、本当に運がもあると思うんですよ。なんでその自分が作りたいものというか、まあ、これも作りたいものではあったんですけど、自分なんて言うんですかね、そのだからよく言われるようなとも言われると思うんですけど、その自分が作り本当に作りたい作品だけを作っていきたいとかっていうことともまた違って、これもいろいろ狙ったけど本当に作りたい作品ではあるんですよ。そうそれが許されるというか、コンペってそのいいじゃないですか。そのコンペに出すってことはその優勝というか賞を取るってことが目的なわけだから、そこに向かって作品を作ることがでいいんですよ、きっと。だからここでコンペで別に自分が作りたいものを作らなくてもいいというか、 100% 自分が作りたいものだけを作らなくてもいいような場な気はしますよね。結構でも田中はだから公募展の傾向に合わせて我慢してとかじゃなくて、で楽しんで楽しん でその経験が、まあ、今度そのコンペとか全く関係ない時に作る作品を高くさせるというか上質にさせることの一つですよね。絶対なんかそういい影響はだと思うんですけど、僕はだからコンペにいっぱい出してます。でやっぱりその作家活動をしていく上でコンペで賞を取るとかってすごいある意味楽賞さえ取ってしまえば価値は上がるんじゃないかなと思うんですよね。それってすごい楽じゃないですか、それができればというか、なんかどうやっていけばいいかわからないじゃないですか、作家で売るような売れるようになっていくのって。で僕その絵画のこととか全くわからないんで、僕がいる世界のことだけをですけど、なんか一番楽だなって思うんですよね。賞取っちゃえばいいやっていう、いい作品作ればいいだけじゃないですか、それって。なんかサッカー選手になるのってある意味楽なんじゃないかと思ってて、サッカーだけ上手くなればいい。それはね、確かもうなんか陸上とかだったら、いや実際めっちゃ大変だけど、タイムっていうその、そうはっきりしてるわけで、僕たちの僕がやってることも面白い作品を作るっていうだけ、だからなんか一番シンプルというか他にやらなくていいことだし、そのメインの仕事を高くさせていくことにもなるし、あの質のいいものにしていくことにもなるし、なおかつ賞も取れれば有名にもなれるというか、そうでもこの作品はちょっとこの写真じゃなくて多分なんか積み重なってるような作品にすればあれなんですけど、これなんでしたっけ。あ、そうですね。写真だけ見せた時にはなんかコンクリートですかみたいなことをコメントもらったこととかもあって、いや金アルミ金属ですって言って嬉しかったですね。個人的にはなんか結構美味しそうだなってなんかあいいですよ思います。そういうの最初です。もう本当左端が ドーナツに、まあなんかドーナツっていうのも聞いた、なんか美味しい何かまぶしてある感じに見えるんですけど、なんかこうアルミと真鍮です。こういう質感になるんだなっていう。
そっか、アルミが白で真鍮がちょっと黄色っぽいから、うん、ただ金もうアルミ、うん、真鍮はもう使わないかもしれないですね。っていうのはその変色というか、そういうのがすごい大変だったです。でこの作品もそのぶっつけというか別に研究とかしないで作ったんで、その弊害というかそういう影響っていうのは後から分かった、うん、これはなんていうんですか、売ることはできないなというか、これから商品にはなるかもしれない、うん、なんか錆び方が独特で粉を吹くみたいな錆び方をするんで、そうなんとなく売ったりするようなことも考えるような作品もあるんで、やっぱお金にならないと、いあのなんていうんですか、続けていくことができない。うん、それはもうそうですね、うん、これどうしようか、なんか全然写真だけでも撮れ高あって、あそっか、動画があるんですよ、ま、そうだそうだそうだ、あの最後映像見て終わりにしますか、はいはい、まあ、右のが作品なんですけど、うん、そうそう、これ銅なんですよね、赤いっぽく見えてるかなと、うん、ピンクというか、うん、でこれを今から黒くしたくて、なんか入れた、うん、ちょっと入れすぎましたねでもなんか結構でかくて水の量も多いんで、まあ、にしてもちょっとこれまた入れるけど、これ早くしようかな、ちょっと入れすぎなんですけど、知ってる人から見たら、あそう、うん、多分そう、これ黒くしたいんですよ、そうそう、硫化っていうんですけど、温泉なんかに真鍮の指輪とかシルバーの指輪とかして入ると黒くなっちゃったりするようなことがあるかと思うんですけど、それと同じような理屈、化学変化で銅の表面に黒い膜を作って黒くするんですね、うんうん、まあ、銅自体を黒く変色させるっていうよりは膜を作るような感じで、ちょっと変わってきたね、うん、でここで出せばまあこの色なんですけど、うんうん、真っ黒にしたいんで、なんかまあ本当はスプレーでやれちゃえば早い話なんですけどね、うんうん、ただそこはまあ、なんかさっきから何回か出てるかと思うんですけど、ルールというか、うんうん、スプレーペイントって良くないんですよね。でもその金属工芸のコンペとかでペイントしたものを出すと、はい、あんま評価されない。どうなんですかね、まあ、どうなんだろう、出してみようかな意外とうん、確かになんかルールブックとか、ルールブックというか規定とかでそういうことが書いてある、まあ見たことない気がします、ね、暗黙の了解、うん、そうなんでしょうね。伝統工芸だと本当にもっとガチガチだと思うんですけど、使えないものなんて多分ほとんどないようなものだったりするし、なんかタイトルも漢字ばっかりだったりするんで、ああそういうところもある、ね、ほとんどまあたまにありますけど、英語だとカタカナというか、それは面白いです、うん、伝統工芸はハードボイルドな世界ですね。まあでもクラフトの金属工芸、現代工芸みたいなところでもなんとなくペイントは暗黙の了解、暗黙のうちに使わないような、まあ、でもペイントするのとこういう変化で色付けるのまた違いますもんね、仕上がりも。そうですね、でもまあ今いろんなのペイントのものがあるんで、6色ってあるじゃないですか、ブロンズのなんか、なんだ、大仏とかもそうだと思うんですけど、なんか雨ざらしにしとくと青くなったり緑になったりすると思うんですけど、ああいうのを6色で早く、あれってすごい何十年もかけて出てるやつだからすごい綺麗なんですけど、6色、硝酸銅とかなんかそういう化学薬品使ってやってくれる方があるんですけど、もうそれはそれなりに時間早くできるんですけど、それはありなんですよそれはありなんです、それはあり、はい、塗るのは
でも今世界堂にも売ってるんですけど、あの6章っぽい表現表情になりますよ、ね、あるよ、ね、あのスプレー売り場の隣り見たことある人あれはダメなんじゃないかな、うん、あでもそのなんか銅とか真鍮を緑章吹かせるのはあのやったことありますね。ありますよ。なんかあの銅箔とかその真鍮の箔があるんですけど。ああ、川野さんがある。あ、そうですね。それを貼って、はい、なんだっけ、塩化アンモニウムかなんかをかけて。ああ、アンモニウムで青くなりますよね。結構青くなって、それ自分は一時期すごい使ってたんですけど、ね。そう、なんかそれも面白いですよね。色上げの方法ってすごいあって、もう図鑑本一冊書けるようなことだと思うんですけど。あ、だいぶ。まあ、かなり黒くなっちゃ なりましたね。やっぱいい色ですね。完全な黒じゃないですもんね。ちょっとなんかこう若干紫も。もうちょいやりますね。今これ動画では多分終わるんですけど、真っ黒にしたいんで。あ、もうちょっと黒くするか。これは黒くします。で、内側に、はい、内側に金箔を貼ってきます。金箔は多分あれか、普通世界堂にあるやつ。世界堂で買ったこともあります。これはちょっと世界堂、うん、そうです。あまり量買っても。迷惑だから多分同じかな使ってない4号色ですかね。これは純金の4号色なんかいろいろ詳しくないですけど、そうでも箔って確かに銅箔、銅の箔 でもうすでに色がついてる色箔ってのが売ってますよね。 ありますあります、はい、あれはいいのかなとかあれもでも化学ちょっと思います。化学なんですか。化学変化だから。あれシンナーで拭くと落ちるんですよ色。あれ落ちちゃうんですか。はい、あそうなんだ。コーティングしてるだったのか。いやわかんない、僕もちょっとわかんないですけど。あれでもすげえバリエーション、結構いろんな色ありますよね。ありますあります、青とか赤とかピンクとかすごいですよ。ローズみたいな名前書いてあるやつとかあります。確かあれがセーフなのかアウトなのか、ね、セーフかアウトかっていうこともよくわかんないんですけどでも多分そうなんですよ。なんかアウトか。だから金か銀しか使ってない。結構銀箔をなんか変化させたやつも結構たくさんあるんですよね。何で貼ってます？日本画だと基本は二皮で貼ってますね。ああ、それがなんか正式な貼り方が分かんなくて、なんか学生の頃教わったのは二液性のボンド。とシンナーをで溶かして、液性のボンドをちょっとだけ混ぜたやつをシンナーで溶かしてそれをハケで塗るみたいな。でもそれってすごいなんていうんですか、現代っぽいじゃないですか。だからなんかにそう今おっしゃったようなこととか、あと漆とかがなんかあれなのかなとか思うんですけど、こういう僕の作品なんかに貼るときってなんかそれだとちょっとなんていうんですか、できないというか、かなりガタガタしてるんで、僕今これスプレーで貼ってるんですけど、あのクリアラッカーで、なんかクリアラッカーはちょっといいみたいな雰囲気があります、ね、あの日本語でも別に分かんない何がいいのか2回で貼んなきゃいけないわけではないんですけど、なんか、います結構スプレーとかで貼ってるような、なんか木工用ボンドを薄く溶いて貼ってる人とかも、なんかでもそれだとちょっと図工の匂いがしてなんかいい気がします、ね、確かになんかスプレー、そうでも色上げとかその煮色とか、まあ、に伝統工芸では絶対やってないと思うんですけど、で下表面 あの色の保護というか、金属ってその空気中空気と触れてると絶対色変化してきちゃうんで、それの保護としてあの表面をクリアラッカーで拭くとかはきっとありますね。それがいいならいいかと思って、確かに
これ錆止め成分が入ったクリアのラッカーを糊に使ってます。錆止めプラス接着剤としても使えるっていう、うん、まあその錆止めって正直何年とか経たないとなんか効果がよくわからないんで、ねえ、なんかわかんないですね。そうそう、そんな感じですわ。結構技法的にはやっぱ日本画も工芸っぽいって言われるだけあって結構通じるというか重なるところありますね。その技法の中でどれだけ自分のなんかオリジナリティというか表現ができるかみたいなところで、やっぱ本当に何でもやっていいよって言われるよりはある程度こう枠というか基準になるものがあってそこから独自性を出していくっていう意味ではなんか結構通じるとこあるなって思います、うん、でなんかそれが嫌じゃないというか、うんうん、嫌じゃない、心地いいんですよね。そっちの方がやりやすいっていう、そうなんかねいいのかなってちょっとそのなんかルールの中にいるような感じして、うん、なんかちょっとなんていうんですかコンプレックスがあるような地域もあったんですけど、あ今はないですかね。いいや楽しいからみたいな感じ、うん、で、まあ、結局続けていこうと思ったらやっぱある程度楽しみがないと思う、うん、その材料だけで僕すごくくくられてると思うんですけど金属しか使わない、別にであの他と何か混ぜてもいいと思うんですけど、うん、でもその金属しか使えないっていう風になって研究をすると思うんですよね。何ができるかなっていう、でそこで他のいろんな素材とかあったり あると目移りしちゃって、うん、なんか一個の素材の掘り下げ方がすごく浅くなると思うんですよどうしても、うん、だけど金属しか使えないからからこそできてると思うんですよね今の僕の作品は。最初僕のこの作品作るきっかけになった時って材料も形もうくくってて、あの決めてて自分で、うん、なんか授業で使った、あ授業で使っ、なんか自分が前めちゃくちゃ買ったあの棒状の材料がすごいあったんですよ。丸棒、うん、5ミリ直径5ミリぐらいの丸棒がめちゃくちゃあって、うん、うわこれどうしようと思って、でなんかその時作品すごい悩んでる時でこの作品とか全然なかった、うん、今ここに持ってきた画像がの作品がない時で作り出す前に この材料って何ができるかをくくって自分の中にルール作って作り始めたんですよ。でやっぱりその棒状の形が邪魔すぎて溶かしてみようと思ってそこから溶解性の研究というかに入っていったんで、なんかそういう自分の中で決めるルールというか業界のルールもあると思うけど、その中でさらにもうなんていうんですかね、もう銅しか使えないとか、形状のこともあるだろうし、あと削ることだけとかで決めて、でその中で研究していくことってすごいなんか今までにないものが多分できるんじゃないかなとか思います。これはこの画像は周りだけ白いですけどほとんど同じような作品ですね。これも内側また金箔があってある、ね、あこれは金箔に入る前でも真鍮、あ真鍮、ただもう今になってみると真鍮ってすごい問題が多かったんで、で金箔にしました。金は変化しないですね。金は、うん、真鍮より全然金は変化しない。なんかあの小富山さんにチャットでこの出演をお願いした時に話すのがあまり得意ではないとおっしゃってたんですよ、はいはい、だからなんかすごいこう無理をさせちゃってたら申し訳ないなって今日すごい思ってて、あでめっちゃ正直めっちゃ緊張してて嫌な思いをさせちゃったら絶対嫌だなと思ってたんですけど、なんか奇遇だったなっていうぐらいめちゃくちゃ話せますよね。で全然話すの下手でもないっていうか全然聞ける感じで、あじゃあよかったですけど、なんかいろいろ聞けてね、すごいもっと聞きたいぐらいなんですけどいい時間になっちゃったんでね。
どうでした、ぶっちゃけストレス感じてたらちょっと申し訳ないですけど。いや、楽しかったです。あ、よかった、はい、勝手に名前出しちゃったから。川名くんのご指名だったんで、なんか一回川名さんと去年かな、もう芸あの卒生の場所決めみたいな、学生の調整会ですよ、あ12下のなんかあった時になんか話したから、なんかあれがきっかけかなとか思って、ああと思ってやられたなと思ったんですけど。日本側のその素材の話とか材料からとか、なんかいろいろこう規定というかがあるっていうような話で、すごい楽しかったです。同じような気持ちだなっていうところもあったから、あとはもう編集ちょっと頑張ります。すいません。いえいえ。じゃあレックを切りましょうかね。すいません、なかなかと。ありがとうございました。ありがとうございました。